宇宙人でしょ。いかさっき朝持ってったでしょ。さすがです。さすがです。本当。いやね。見て。あれ、待って。ねえ。そうだよ、プープル。かわいいね。黒 VS 黒。うわ。嬉しい。
マジでおばあちゃんじゃん。思いっきりこれ踏んでくれたけど。これ何？これいないんだけど。足は足。あ、それなんでもない。あ、これリモコンが。いい映像。行こう。